今日は部屋をきれいにするために棚を増設していくぜ。俺のターン。まず 2x4 の板を 600mm の大きさにサウザンドナイフ。さらに根元は L 字にカットしておき、後で机にしっかり固定できるようにしておくぜ。軽くヤスリで表面を鳴らしたら、100均で買ってきたハーピーの羽ぼうきでニスを板に塗っていくぜ。塗ったら1日外の太陽の光でエクゾードフレーム。よく乾燥させたら、マキタのドリルでゴッドハンドインパクト。印をつけた部分にビス止めするぜ。さらに 900mm の板を上に乗せてビスを止めれば完成。次回は模型関係の道具をフィールドにセットしていくぜ。